重根線に滝き菓子は四つ輪、小野江九尾右衛門は、歌舞伎役者の名跡。野号は,音は矢、音羽や。城門は、重根線に、滝き菓子は、開門は四つは。小野江黒衛門の名跡は、江戸三座の一つ一村座の前身である、三村座の二代目、座元、村田黒衛門の名に由来する。村田黒衛門は、上元年に、周都の村山又三郎から座元を継ぐが、すぐに、 その工業権を市村宇左衛門に売却、そのままもなく死去した。そのため後に市村座では、この三村座の座元だった村山又三郎と村田黒衛門に初代と二代目の市村宇左衛門を追蔵して、歴代の市村座座元に数えた。そのため村田黒衛門には、いつしか市村姓を冠して市村黒衛門とみなすようにもなった。 それから二百年近くも経った、開栄二年、十二代目、市村宇左衛門と三代目、小野駅久五郎の次女の間に生まれた子が、初舞台を機に襲名したのがこの由緒ある、市村黒郎衛門だった。その後彼は十三代目、市村宇左衛門として、市村座の座元を相続した後、今度は、母方の大名跡を継承して五代目、小野駅久五郎となり、九代目、市川段十郎。 初代、市川左団次と共に、いわゆる断菊左の黄金時代を築いた。こうして五代目菊五郎が不正室の大看板となると、その署名だった市村黒衛門に今度は、上姓を冠して、上黒衛門とみなすようにもなったのである。その五代目、菊五郎の子、六代目菊五郎が、自らの長男、うこが成人した際に示した名跡が、五代目の拝名だった三笹と、 この、クローエモンだった。ウコンは、クローエモンを選んだが、自覚占いに凝っていた六代目は、その際、ローでは、画数が悪くなるからとこれを、アキラに変えている。ありがとうございます。